アトラク、ナクア、アトラック、ナチャ、アトラク、ナチャまたはアトラナーと、ハ、雲の神聖を持つ、神の名前である。サトグアと共に幽閉された、向かいの中、もしくは下に住み、広大な深淵に巨大な巣を張りつつ、無限の幽閉期間を送っている。人間と同じくらいの大きさの雲で、昆虫の器官を多数持っている。深紅の目を持ち、体は黒炭色の毛で覆われ丸太のような足を持ち、甲高い声を出すとされる。いつ、どこで生まれたのかは定かではない。すべての雲を支配するものとされているが、その説は迷信らしい。自分の作業を邪魔されることを極端に嫌う。なぜ深淵の谷間に巣を張るのか、目的は不明。一説には巣が完成した時が世界の終焉の時だという。